はい、というわけで皆さん、どうもこんにちは、ティラと申します。本日11月29日、ティラはね25歳の誕生日を迎えることとなりました。はい、誕生日の動画を上げて、でその時と今この1年でだいぶ変化したなって、 YouTube 環境が、僕を取り巻く YouTube 環境はすごく変化したんですよ。 YouTube そのものも変化したし、あの規約とかなんかめんどくさくなりましたねYouTuber とかそういうのが表立つ頃、前からこうゲーム動画とかしてるわけなんですけど、僕ってそう考えると YouTube 自体の環境もすごい変わってるんですけど、何よりまあそれも気になるんですけど、僕としてはやっぱりチャンネルを見てくれる人がすごい増えたんですよ、この1年で。まあその原因はまあまあ分かるんですけどね。はい、で2019年のね4月14日より僕の今でもメインコンテンツレベルのドラゴンクエストのモンスターバトルロールビクトリー、1回戦で負けて、ね、やってきてるわけですけどもね。ね、楽しい、もう僕が憧れたゲームをこうやって実況してるんですけども、それでもすごい見てくれる人いるんですよ。まあ大体一つ出せば100再生。まあ普通の YouTuber さんとかからの人には100再生って何やと思うかもしれないですけど、僕にとってはこれ100再生ってめちゃくちゃでかいんですよ、これ。今までの僕の動画でそんなに見てもらったようなことって実はなくって、例えばね、その昨年のポケモンとかはそんな100再生とかいかんなんちゃうかな、確か1年前。まあその頃はね、あの実は4年、なんか毎日更新とかをしてない時期ですよ、その時期は。今なんとか毎日更新とか毎日ライブとかどっちかしてることによって、まあ、更新頻度はすごい高いんですけど、それまで1年前と比べたらポケモンとかも全然見てないんですよ。そう考えるとね、この2日で100再生いってしまうっていうのはもう僕にとってはなんだこれと、はい、思わざるを得ないんですよね。すごい、もう本当ありがたいことなんですよ。はい、本当見てください皆さん、ありがとうございます。はい、でね、さらにあの登録者さん、登録してくれる方とかチャンネル登録をしてくれる方、この1年でね200人は絶対上がってるんですよこの1年で200人ぐらい増えてるんですよはい、あのね、このモンバトをやってる時に天気が訪れるんですよ、僕に。まあ何かって言いますと、もうね、あのバズり中した動画があるんですけど、あの2019年の7月18日、スキャバトの新一弾が開幕しましてその動画を僕その当日にレンコイン動画で上げたんですよ。はい、もう今までも僕毎回レンコしてるなんですよ。それまでにも1万2万ぐらい得てるんですよ、回転と同時に。なんで今に始まったことじゃないんですけどその規模がすごくって、そのゾウマに対して3万円ぐらいぶち込んだ結果が今でももう見てびっくりするんですよ。今ね、23,798回っていうね、あの超絶的な記録を誇ったんですよねこのゲームの闇を見せる動画として有名になって、その手のスキャバトの有名なチームの人たちからも目をつけられる、良くも悪くも目をつけられることになったわけですよそのバズり違いした動画のおかげで、まあ、登録者が増えた転機が訪れるわけですよね本当にもうこれはびっくりした。もうね、上げた直後からあの反響がマジですごくって、もう増えることと、高評価も低評価も増えに増え、登録者がどんどん増えていき本当にびっくりしましたよ、これは。天気は本当に、そこからですね、そこから、まあ僕のモンバトの動画がね、さらに伸びるわけですよ、ありがたいことに。まあスキャバトの元祖って言えるゲームでもありますからね、モンバトって。筐体ゲーム、ドラクエの。そういうわけでね、まあこんなことになるわけですよ。ただ、新2弾の方は伸びてないんですよ。まあ理由はね、まあこういうところで言うわけじゃないですけど、まあこれはもう理由はね、お察しですけど、いや、これがもう完全天気ってやつですかね。はい。まあね、でもね、だいぶ、今はほとぼりっていうやつ、何かな、一躍バーって上がりましたけど、新三段僕、レンコインはしてないですし、
まあ、ちょっとね勢いが下がったかなっていう印象あるんですけど、まあ別にいいかなってまたレンコインでぶち上げようとは思ってないんですよね。もうなんだったら今ね固定視聴者さんも増えてきてくれたし、モンバトのライブすると昔では考えられなかったんですけど10人以上の方が見てくれる光景っていうのがあるんですよ。いやあのね5年やってんのに少ねえなって思うかもしんないじゃないですか。僕5年やってんですよ YouTube。 でもね楽しいよ5年やってきて初めて思うもん、あライブ楽しいってポケモンライブしてた頃は10人行くことすらもうまれレベルですからねいや本当にねありがたいんですよねこれは。はい、まあ、モンバトに関してはねまだ友人もこれ Wii U でやってるんですけど、友人も Wii U を返せっていう感じもないですし、まだまだねモンバトの方はまだ突っ走るんじゃないかと思ってます。もうメインコンテンツですよねそれとも1年続くんじゃねえかこのままいけばはい、まあでも他のねゲームとかもやっぱちょこちょこやりつつ上げつつなんで、まあそっちはねいつも通りの視聴数でちょっと安心してる。うん、まあでもやりたいようにやりたいゲームをやるっていうのがやっぱりスタンスではあるから、急に桃本が終わる可能性もなきにしもあらずですよまあでも桃本ライブとか楽しい頃のね視聴者さんに委ねる企画とかもやってきましたけどね。まあまだまだね桃本やめる兆しはないかなと、まあ、スキャマトが終わるまでは絶対やってると思うわ。はい、というわけでね、まあ動画の方針とか語ってチャンネルの方針とか語らせてもらいましたけど、まあ誕生日なんでね今日は夜あたりにライブしつつね実写のライブしようかなと思ってます。はい、まあ実写だからどうだって話なんですけどね、思うんだけど実写だからどうなのと思うんだけどな、別に変わんなくねって普段と変わんないんですけどね実写でお話しつつっていうライブになるかなと。まあそれまではね昼ご飯とか夜ご飯好きなもの食べたいなって思ってますけどじゃあ動画での方はこれぐらいにしてね、またライブでお会いしましょう。